マーメイドルマーメイドルのマーメに頑張るんばイエーイ。皆さんこんにちは、マーメイドルのしおんです。今回はこちら大きい風船に絵を描いていきたいと思います。イエーイ。じゃあ早速膨らましていきましょう。でかーまだ余裕あるけどどうしよっかな。均等になるぐらいまで全然余裕だ。まあこんぐらいかな。これに絵を描いていきます。まず半結びしないとね。できるかななんかクリップいただいたよね。どこ行っちゃったんだろう。そもそもこれクリップで止まるのかな。一回半結びじゃなくてこれでいっか。これで描くわ。だんだんねこのペンが出なくなってきちゃうんだよね。ペンが調子悪い。
もうこのペンダメだわ、出ないわ。ペンチェンジしよう。これはもうダメかな。これは乾きまペン、これダメなんだったっけ。これにする。乾かすだけ。
いてる。じゃあ縮めあ、すごいすごいね。こんな感じになった。やっぱ上に書いたやつはあれだね、伸びきってなかったから大きく残るね。こことかすごい。あ、でもこするとあ、ちょっと気をつけよう。というわけでこんな感じで大きい風船にをかけました。バイバーイ。